今ですね、リトアニアの首都のビリヌスにいます。でビリヌスの今、ケディミノ通りっていうね通りをね今散策しているところなんですけど、いろんなレストランとか見てるところですけど、寿司ですね、刺身とかこう見つけました。結構やっぱりこのねヨーロッパ最近寿司とかね刺身結構人気が出てきてですね、食べる人多くなってます。なんでこのように、ちょっとしたね握り寿司とか、まあ、巻物が多いんですけどねが、食べられています。